こんにちは、杉山農場です。7月の15日です。いやー、雨降ってますよ。こんな感じです。雨降ってますね。雨です。予定通り雨ですね。昨日はね、朝からね、コンバインを出してちょっと整備して終わりだと思ってたら、なんと昨日はね、急にもう枯れるよって言われて、19丁ちょっとコンバイン借りました。レクション3台で買って、でね、まさかね、そんなにすぐ買うと思ってなくてなんか急遽ダンプ用意して、ダンプをね、ちょっと準備途中だったんだけど急遽ダンプ準備したりとかして、ダンプの中にテープ貼ったりとかして、それで無理借りをしましたね。で、ダンプ準備してる時の動画と、あと大輝の大冒険が来た時の動画と、あとね、アグローバルのね、原田さんがね、来てくれてね、時の動画をお送りします。杉山農場、ね、杉山農場です。今日はね、7月の13日です。7月13日です。今ね、ちょっとね、鋼材を買ってきました。いつもお世話になってるってことで鋼材を買ってきました。鋼材を何するのかというと、買ったエルフに使います。これね、今何をしてるかというと、これね、実はね、このエルフね、ケチってねこれアルミのサッシアルミをね、2枚しか買ってないんで、こんだけね、上開いちゃうんですよ。開いちゃうんで、で、これ雨降ってきたら、ダンプって麦の時にテントかけるじゃないですか、畑で。テントかける時に、これね、テントかけづらいんで、これサッシアルミ足りなかったら。なんで、後ろまで、こうまっすぐのフレームをただ入れます。差し煽りない分、後ろテントかけやすいようにまっすぐフレームだけつけます。このフレームを作ります。透明煽りです。透明煽り、見えない煽りです。だからね、はい、見えない煽りです。キャンプのテントなんだけど、これ今ね、つけてみたら、ギリギリね、入ったね、プロテクターに。入った、よかった。これで、新しいテントを作んなきゃないかなと思ったけど、なんとかギリギリ入ったから、なんとか使えるね。あ、よかったよかった。よし、これで新しいテントを作らなくて済んだぞ。よし、これで、あとは、このフレーム、作ったんで、これでちょっとテントかけてみます。よし、これで、よかった。よかった。よかったよ。これで、ダンプね、新しいテントを作ってもらわなくて済むね。よかった。今までのキャンターのテントが使えた。よかった。杉山農場。もうこれ今、北海道スタンダードなんで。スタンダード。原田さんが、原田さんが来ました。アグローバルの原田さんですよ。原田さんがね、今、うちに来てね、トラクター乗ってまーす。
マクサム乗ってます。すごい。CAC ナビを体験してます。なんで原田さんがうちで CAC ナビを体験してるんでしょう。超ウケる。うん。CAC よりトラクターがすごすぎて感動してます。はい、ぜひね、原田さんも儲かってると思うんで、あの大きいトラクター買ってください。ちょっとうちには入らないかな、畑に。もう一往復もしなくて、もう、はい、全身でもう終わりっていう感じですね。自分と補助だと、はあ、一旦ぐらいなんですよ。ああ、そうですね。この間三重県の人も言ってました。はあ、面積聞いたら、はあ、びっくりした。大変だろうなと思いました。はあ、ようやく杉山さんのところに来れました。そうですね。1年ですね。うちに来るまで。はい、去年近くから1年かかりました。原さんうちに来るまで。はい、これグッと倒したらスピードがだんだん、それで、ね、今ね 7.5 キロまで設定してあるんで、倒したら 7.5 キロまでしか出ないです。これまた1足2足3足みたいなのがあるんですか。ね、これレンジが 3つ記憶できるようになってて、はいはい、今一番速いのは35キロに設定してあって、今これ2番目が 7.5 キロに設定してありますね。マックス35なんですか。このトラクターはマックス35ですね。はい、まあでもめっちゃいいですね。これエアサスイートなんだよ。はい、いつかは実作業してみたいですね。そうですね、あの春に来てもらえばいくらでも乗る仕事ありますよ。はい、はい、これでね、実際に発注作業でもやってもらったら面白いんだろうけどな。はい、これバックは、あ、そのこれ押してもらえばバックに切り替わります。で、そ、今度前に倒すんですよ、これ。はい、そこちょっと違和感がありますね。そうなんですよ。これね、ケースだけなんですよ。2歩とかはこう引っ張ったらバックバックですよ。そう、手前に倒すとバックで、もうバックの時はそうなんですよね。ケースだけ違うんで、バックで止まる時は戻さなきゃならないんですけど、はあ、みんなね、逆に押してね、ビューって感じでドキドキします。そう、びっくりすることがある。はい、手前に下げるんですよ、これ。はい、いやすごい、はい、最高でした。はい、OK です。はい、これで OK です。こうなります。これサイドが自動で、自動でかかるんですよ。はい、こんなトラクターでした。素晴らしい。はい、最高です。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 ありがとうございました。もともとこのモニターここにあったんですよ。ここにあったんですよね。はい、ずらそう、メインモニターを CH にした。なるほど。そうなんですよ。はい、はい、CHC のアグローバルの原田さんが来てくれました。うちについに。はい、杉山農場。OK かな。はい、杉山農場です。なんと今日は大輝の大冒険さんが来てくれました。よろしくお願いします。急に来てくれました。そうですね、本当に急に。びっくりしました。今の雷と雨すごかったね。雷と雨すごかったです。僕撮影ギリギリまでやってたんですけど、ドローンキャッチした瞬間降ってきました。あ、ギリギリでした。ギリギリ、はい、よかったです。はい、ちょっとゆっくりしててください。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。何されてるんですか。普段は、はい、映像制作メインでやってるんですけど、はい、今一位生産者のつながりが大きくなったので、うん、その団体立ち上げて、その人たちと一緒に各地でマルシェとかそういう生産者が前に出てイベント、はい、販売会とかをするっていうのをやってたりで、ゆくゆくはその一位産業と観光っていうのを結びつけたいなって思ってて、まあ、杉山さんもやってるそのスターウォーズのひまわりの絵とかあるじゃないですか。はい、そういうのに、まあ、北海道へようこそでも音更へようこそでもいいですし、はい、それを記念写真としてインバウンドだったり、例えばハッピーウェディングって書いたところに、まあ、結婚式する人たちのウェディングフォトだったり、はい、フォトムービーだったり、そういったのを、まあ、商売としてできたらいいなと思ってて、ね、まあ、とにかく一位生産者がもっとなんだろうな、消費者とつながるような、はい、そこの仕組み作りをこういうわけのわかんないいろんな場所に行ってる人がつなげたいっていうような感じで。あ、素晴らしいです。なんかいろいろやってくれそうです。なんかなんかやってもらいたい人、ぜひ相談してみてください。はい、ぜひぜひ。マジで。良さそうです、はい。これもすごい気になります。はい、これ、この後もなんかまたコラボしたいですね、ぜひ。ぜひぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、あと、メンピーチャンネルと天野さんどうですか？もうなんかコラボしてください。なんか提案して。ぜひ、できますよ、なんか。はい。はい、みんなで盛り上げましょう。頑張りましょう。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。ね、なんかね、たくさん人来ましたね。面白かったです。なかなかいいトークができました。
ね、北海道のノーチューバー、北海道のノーチューバーみんなね、コラボしてもらうようにね、伝えたんで、やってくれると思う。なんかね、面白いことしようぜっていう話をしたんで、はい。メンピーチャンネルのところに行くように言っときましたよ。淡野さんのところにも。行くように言っといたんで。ありがとうございました。ありがとうございました。また来てください。どうも、またね、またね、どうも。杉山農場。